心を操れ自ら操れ夢見るエナジー悩める最終まだまだこれから大きく育てよラララララ胸がはじけるメロディーラララララ歌えば明るくなるいつかのつまずきは明日へのヒントディーモンディーその手のまでそうだ精一杯逃げを張って構わないステップバイステップもう迷うなそうだ笑顔が持てるすごい波に乗って進めそれではここでメンバー紹介をしたいと思います。盛り上がっていきましょう。トップバッターはこの方アイレイ最年長24歳セクシーな色のいたアイメイまっちゃんスタイリストとしても元米かっこかわいいまっちゃんイグチスカで有名奈良出身カモスカのような美脚イグチ小田言うまでもないですがすっぴんでもいけてます小田うんちチャームポイントは刃大人っぽくなってでしょうんち
い、これ以上ないってくらい盛り上がってます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、キャナーリクラブライブ、次の曲が最後の曲となってしまいました。ありがとうございます。渋谷でキラキララ、ラストナンバーは瞳がキラキララ。時もあるよ、誰かのせいにしたくて泣いた夜も決める人は全部自分、誰かのため生きてない瞳がキラキララ、自分を信じて自分の壁をまだ壊せない東京にも恋はあるの、信じていいものなの。瞳がキラキラな考えさえるわ、どんな未来でも受け止めるわ。キラキラな輝け私、甘い言い訳はもうしないから
していただきましょう。ザ・ポッシブル。同じくゲストのカレン・カノン。
まあ本当に私たちを出し切れたんじゃないかなと。はい、もうね、全てを出し切りましたね。出し切りました。はい。あ、井口は出し切りました。はい。全てを、はい、どんどん増えてきましたんで。じゃあ、切りました。アイベルは先に吐けます。聞いてください。錦風の時にちょっとちょっと泣きそうになって、私も泣いてしまいました。泣いてしまいました。私も泣いちゃう。卒業式の時にね、泣いちゃった。なんか今日泣くつもりじゃなかったのに増えていた。じゃあ泣きました。本当に楽しかったです。本当に楽しかったです。はい、みんなね、はい、一言って言う？ちょっとです。本当に楽しんでステージに立つことができました。皆さんどうもありがとうございました。おっきゃんでした。いや、めっちゃ楽しかったです。はい、急に最後の単独大成功となりました。ありがとうございます。はい、最高な思い出と